出し決めつけないで、ジャンパーにしてばいいかもね。こんにちは。あの前回の動画大雪だったんですよね、うん、その続きで今日やってるんで2本撮りなんで今日、うん、もう雪やばいんで、はい、見えるかな、見しちゃうか、見しちゃう、じゃんじゃん見てみようこれ、やばいんですよ、もう積もってる、もう積もってる、早いで、こっから3ミリになってくらしいから相当やばいらしいよ、マジで今日は、うん、マイナス1度で多分雪解けないから、えマイナス1度で、ね、今日も雪解けないから、はい始まってないんですけど、うん、で今日はね何やろうかっていうと、うん、ご覧の通り見てください、もうこれジャッキアップしてますんで、はい、もうだからアップしないとジャッキアップが分かるよ絶対、違う今までねずっと動画見ててね、うん、こうやって説明しててもアップしないから顔アップして別にいいじゃん、これ見てくださいって言った時のこれ、どこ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 どん、これねどこどこどん、まあまあ、はい、こんな感じでいつも撮影してるから、はい、うん、まあそういうことで今日、うん、もうずーっとなんつうのかな、ずっとアデ行ったりとか、アデじゃないな、うん、VMRS 厚木で探してたものでなかなか見つけられなかったものがあります、うん、はい、それは何でしょう、プレート、ピンポン、クラッチプレート、そうそう、フリクションプレート、うん、フリクションプレート、フリクションです、まあクラッチ版ですね、完全クラッチ版ね、そうで私、うん、前も動画上げてあるんで、まあ詳しいはそこの動画見てもらえる、なんで今違う違った、うん、詳しくそれでよく見てもらえばいいんだけど、うん、そこから俺開けてないから、あ、ミッションミッションとかクラッチ版ね、あ、クラッチね、うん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 、やばいことだって貼り付いてんじゃないかなと思って、マジでだって前もうほんと1ミリか2ミリぐらい、俺17年間ぐらい1ミリか2ミリぐらいね、だったからもう俺も貼り付いちゃってんじゃないかなと思って、だから大丈夫、え、あれ、うん、あ、そう、まあ、新しいの買ったんで、うん、ちょっと回復させるっていう感じ、うん、だいたいね、4枚で、うん、ショベル5枚ぐらい入ったけど、あ、そうなんだ、からはもう4枚ぐらいしか入った、そうそう、4枚買いました、はい、1枚多分ね、2000円ぐらいだったかな、じゃあ4枚で8000円、そうそう、こんなもんかな、へぇ、はい、こんな感じですね、はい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 、新品です、だからこの厚さは結構厚いね、当たり前って考えるとさ、まあ見ててね、今から出すから、出す、早い早い、はいはいはい、落ち着いて落ち着いてこう、で出すからって言った時はまたさっきみたいに寄らないと笑いも分かってないじゃん、そうそうそう笑いも分かってないさっきまであんなにそうそうあんなにやってたのに気抜くのやめて、まあ、っていうことで4枚買ったからとりあえず、うん、この4枚で果たす、待って4枚4枚ですよ、はい、うん、本当だちゃんと4枚新品4枚買ったんで、うん、でこいつを今日は組んでいこうかなって感じで、ハーレー乗るって言ったら、まあ、プラグの交換できるのってやばいじゃん、できないと、うん、このプラグそれはいいよ、そこだプラグの交換できないってやばいじゃん、うん、プラグの交換できないかってバイク行ってるやついる？いる、すいません、プラグ交換してくださいってやついる？いると思うよ、いるか、うん、バカにしてる？バカにはしてない、でもそういう人もいるね、中にはいる？いるんじゃない？でもそれぐらいはできようよ、ガソリン入れに行くのをバイクに行ってガソリン入れないでしょ、ガソリンスタンド行くか、それは。そうだよ。ガソリンスタンド行くでしょ。なんでバイク行くそれちょっと盛りすぎでしょ。でもそれぐらい、バイク走るのにガソリン入れてくれ、プラグは自分で交換できないとってぐらいのレベルだと思ってる、俺は。はい。旧車に乗るんでだった、ね。あ、旧車に乗る人たちはそうかもね。でしょ？うん。それぐらいクラッチってかはバラせないとまずい。うん、マジか。うん。そこはセット、最低限じゃない？プラグ交換とクラッチ清掃は自分でやった方がいいんじゃない？最低限。あ、嘘。このチャンネルを見てる方にはそうなってもらいたい。でもこのチャンネルを撮ってる俺は一回もそこをバラして、一回だけあるわ、ショベルの時バラしてたでしょ、バラした、バラした、あれ一回だけ、一回だけ、あの私補助のもと、そうだよ、一人でやったことない、ないよまあ心配になるよね、一人でやるって、ね、なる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 、うんうん、まあ分かるんだけど、でもクラッチはだってこんな自分でバラして組んで、うん、それぐらいやったら定期的に清掃しなきゃいけないんだから、ああそういうところなんだ、バイキャーさんも忙しいし、それぐらいやっぱ旧車乗るんだったら、うん、それぐらいはやろうよって思われ、思うんじゃない、バイキャーさんも、はい、だからまあそのお役に立てればいいかなって感じ、はい、クラッチバラすのね、うん、うん、ノウハウとかもあるから私の、うん、果たして合ってるかどうか分かんないんだけど、風間流ね、風間流のノウハウで今日バラしていきたいと思いますんで、はい、じゃあやってみましょう、やってこう、レッツゴー、はい、ケイケイチャンネル、作業入る前に一つやりたいことがあるの、一つこれモリブデンコート555、はい、ドライのこれ潤滑剤なの、へえ、でクラッチ盤のやっぱここの部分って少しオイル入れてあげた方がいいの、うん、あ、そうなんだ、そう、へえ、でも入れすぎるとベタベタに張り付いちゃうから、うん、その中でまあいろいろ調べて、やっぱりこのモリブデンコートってやつ、これはなんつうの、うん、
ドライなんだけど潤滑剤なの。おお、耐熱ドライ潤滑剤。そうそう、だからクラッチ前ね、うん、結構ねこれ国産乗ってる人がつけてるかもしれないね。へえ。だこいつをまず塗ってあげた方がいい、これ、うん、あそこにね、うん、別にこれ新品だから塗るけど、新品じゃなくてもやってあげた方が多分優しい。あ、たまに。そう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 、まあだから例えて言うんだったら、行ってきますのほっぺのチューみたいな感じ。あるのとないじゃ全然違うじゃん、帰ってきた時の。ちょっと言わなくていい。大事なこと言って。それは言わなくていい。それは言わなくていいじゃん。うん、行ってきますの。うん、ほっぺのチューをするかしないかぐらい。あで帰ってきた時のやっぱ違うじゃん、仲の良さって。あ、確かにね、うん。それぐらい大事だから。はやっといた方がいいかな。そう、ほっぺにチューをやっといた方がいいんじゃない。これやったことないんじゃないかよ。うん、はい。どんな感じで塗るの。でもこうなってきたよ、こんな感じ。あ、そのぐらい。うん、で、裏表あるから、うん、だからさっき、ああこれダメだね、パーンってなっちゃったね。ここ貼り付いちゃった、貼り付けちゃったね。あー、ゴミついちゃった。まあ最後ね、服の方よ、俺は服、服派なんだ、うん、そうと、これを、まあとりあえずやっていくわ。くさとりあえずこれで4枚やって、ここで乾かしておきますんで、ちょっと汚くてすいませんね、急遽なんで、うん、まあこれでじゃあとりあえず塗りましたと。で乾いた時に最後拭き上げてやってやる感じですね。これがまず第一段階の準備です。はい、ステップ1、はい、オイルをかける。じゃあってことで、じゃあこれバラしていきましょう。キキチャンネル、じゃあ行きます。はい、待って、今その左手に持ってるのは何ですか。何なの。これはね、ツインサイクルの松下さんにいただいた、うん、お前自分でバラシールになるんだぞっつって渡されたものですか、ね、あ、これね、はい、ワッシャーワッシャーみたいな、デッキワッシャーみたいな、うん、売ってんのかな、それ作ってんのかな。いや、売ってる売ってる、別にこれじゃなくても何でもいけるよ、ね、まあ、これは必要なの。ああ、ワッシャー、ね、ワッシャーでいいね。うん、ワッシャーっぽい、ね、これホームセンターで行けばこんなようなワッシャーいっぱい売ってるから。あ、マジで。別に、ね、じゃあ何センチそれ。いや、それは自分のここ見て、ね、ここにはまればいいな、なんだって。あ、そうなんだ。ここのネジのサイズのものだったり、はいはいはい、で、ここに当たんなきゃいい。ほうほうほう、うん、この中に収まればいいですね。この大きさ必要ないし、はい、あ、そうなんだ。そうそう、ここのサイズよりも大きいワッシャー、なおかつこの中に収まるワッシャーだね、うんうんうん、こんな感じ、うん、このワッシャー一つないと、うん、クラッチは綺麗にならないぜ。これな。おう、もう知ってる人からすれば何やってんだよって話なんだろうけど、まあ、そこはいいかね。これも毎回こうやってやるでしょ、みんな。どれだっけってなるでしょ。バイパーはやらないじゃん。まず真ん中緩めてもらうの。ここね、うん、マイナスを抑えながら、うん、こうやってみんなやるんだけど、結局調節変わっちゃうから、まあ、このここの入るか入らないかでクラッチ調節してるから、ここの遊びを。ここがね。そうそう、これ。このね、でまずね。そう。でもここのナットでロックしてるわけよ。うん、クラッチが調節されないように、うん。だからまずここを緩めてあげるの。ここどこやったら、うん、バネがパーンなるから、うん。最初真ん中ね。そう。大丈夫か。エンジンかかっちゃうよ、こんなんで。あの、なんと俺こういうタンタンって苦手なんだ。タンタンってタンタンってやればいいじゃん。ちょっといいよ、俺やるか。はい、選手交代、行田さん。そうそう、そのタンタンができないんだよ。ていてでしょ。だからトンカチ持ってこようかなと思ったんだけど、めっちゃ硬いんだけど。え、これミッション入れたんだよね。入れたよ、いいよ。あー、来た来た来た。はい、行田さんありがとうございます。行田さんは今ね、真ん中を緩めてくれましたね。はい、緩まれましたね。はい、こんなもんでいいですか。はい、ありがとうございました。はい、じゃあ変えてもらえて。で、これ真ん中でロックしてるから、これ何でロックしてないかっていうと、うん、この真ん中が、うん、回らないように、これマイナスついてんだけど、ここにね、マイナスがついてるんだよね。そう、これでクラッチ調節してんの、うん、本当に微妙な遊びとか、私がだから本当に絶妙にこうクラッチ調節しながらやるんだけど、うん、まあどっちにしても最初は緩むから、緩むからもういいの、うん、ここが難しいかもね、クラッチの調節がね。ああ、うん、真ん中外します。はいはい。で、何するかっていうと、うん、今度これドーナツとワッシャーね。そう、ワッシャーここに入れるの。どういうことってなるかもしれないけど、うん、いいの入れるの、うん、もうその作業で覚えてもらえばいい。とりあえず見とけと。見とけって言うからもう理由は考えなくていいと思う、うん、ま、こういう風にやるんです。そうって思えばいいの。まず何をこれ入れていくかっていうと、これ入れていくと、うん、このバネ、
この上のバネ、うん、このバネを縮めるの、うんうんうん、まずここで押して輪下はめて、うんうん、あ縮めんの、そう縮めてこの縮めるんだったんだっけ、そう縮めてこの、うん、まずこうやって締めて、うん、簡単にいこうこの動画は、ね、縮めて見た、うん、ガバッとなったほらガバッとなったでしょ、うん、もうこれなんていうのもうこれ縮めてるわけよ、うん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 、でここの3つのネジ、うん、もう外すのね、これみんな3つ、いやなんか4つとかあるのかな、分かんない、3つなんじゃない基本は基本3つでしょ、でこのネジはちょっと面白いね、段差がついてる、ほんとだ、あのね、でこれでカチカチってやってロックするから、ああそうだった、そうだった、ね、そこもそうカチンカチンって言ってくるんだよね、うんうん、これでまず3本外します、うん、でこれでどういう状態になるかっていうと、このワッシャーは、うん、ここの3つのネジを外すために入れました、はい、どうなるかっていうとこれで蓋が外れるんですよ、こうやって、ほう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 、こいつが、はい、でここだこれがなくてこれ外すともうネジがバーンなっちゃって超めんどくさいことになるから、うん、でここのバネはまだ変えてないの、何でもかもあんま変えるもんじゃないかもね、うーん、まあ、これお皿外しました、まあ、これもちゃんとブレーキクリーナーだと磨くんだけど、はい、こいつはね、そうでクラッチの中これ、うん、外していきます、はい、はい、これフリクションプレート、はい、これフリクションプレート、やばくないこれ、でも結構厚い、厚いとかあるもんこれ、でもまあ塗ってるからなこれ、厚いねこれね、うん、見ててこれ厚いで、うん、今度はスチールプレート、これスチールプレート、スチールプレート、はい、はい、これも薄くなっちゃったりすんの？うわー、ないと思うよ。あ、これは大丈夫だ。傷ついたって知れてる、こんなの。旧車なんで。で、フリクションプレート。これもまた状態いいね。やっぱ見て、ほら。モリブデンコート塗ってるとメッキみたいでしょ。うん。ほら。あ、ちゃんとすごい。潤滑っぽくなってるわ。いいわ。やっぱ効果あるね、あれ。カッパカペになってない？なってないね。いいかも、サラサラで。はい。はい。はい、スチールプレート。これ意外にあるじゃん、うん、はい、スチールプレート最後の最後の、うん、こうやって指でただ引っ張り出せばいいんだね、そうただ引っ張り出せば今出せなかったらさ、こうやってやってさ手前にこういう感じで引いてあげれば、うん、はい、最後の1枚、はい、これ見てください、最後の1枚、こいつ超薄くね、こいつ超やばくね、おでしょ、うん、もうこれ終わりかけてるんじゃん、端もほらね、あんまり段差がないんですよ、超薄くなってんじゃん、だから1枚だけ交換しちゃえばいいか、でもまあ全部せっかくだからやってるか、うん、やっぱねベトベトミッション終了が中に入ってきちゃってるかな、わかんないけど、うん、だ1枚交換しようかな、そいつだけね、うん、そいつはあからさまに薄いよね、うん、だから違うもん、全然新品と、うんうん、新品と比べて、いや他のやつと比べても多分細いよそいつは、確かにね、あからさまにでしょうだ、こいつだけ交換してるか、あとは全然いけそうだな、元気そう、うん、現役だもん、元気、40そうだ、38から45ぐらいは、アップしないとそこはじゃあ今度は何するかっていうと、うん、このクラッチの中、はい、この中なんつうのこれ、カスカスっていう鉄粉、見えないかな、うん、見えるじゃん、あんた指やったとこが綺麗だって、わかるでしょ、うん、ほら、ここの中がやっぱ汚れるの、どうしてもほら見て、まあ、何なのこれ、油、いやだからあのクラッチのカスだってな、クラッチ版の油が入ってるわけないじゃん、ここに、え、さっきちょっと油かなって言って、オイルのミッションが多分こっちからちょっと漏れてきてるから、一番最後のプレートだけちょっとベタベタしてるやっぱ、うん、ほんほんほん、ってことでさ、こいつだけ1枚交換します、今日は1枚だけでいいんですね、急遽買います、はい、はい、もっと悪くなってると思ってたけど、うん、全然いけた ね、だからほんと17年も乗ってんのに1枚だけしか悪くなってない、そんな買えるもんじゃないかもね、そうだね、うん、じゃあ中すごい汚いから、はい、多分これが多分ね2年もの、1年もバラしてないよこれ、あれでもあんた動画で1回バラしてたよね、あれもう2年前、マジで、うん、あれから2年経つんだよ、うん、ね、パーツクリーナーでシャシャッとシャシャッといくかな、周りね、でも結構綺麗になるね、見てほら、わかるこの差、うん、わかる、見て見て見て、中チェックしなきゃいけないことは、うん、ここに段差がつくから、あ、このネジのネジも、そうそう、これがクラッチがこうやって入ってるからさ、うん、でそこでやっぱこう動いたりすると掘られるわけよ、うん、クラッチが多少削れちゃうってことね、そうそう、これが本当にすごいボコボコしてたら、うん、もう本当に全部交換しなきゃダメ、それはもうバイク屋さんの仕事、いや自分でだって中バラしてこれ外しちゃえばこれだけ変えられるから、あ、マジで、でもバイク屋さんに任せていいですそれは、あ、それは自分でやらなくていいんじゃない、うん、うん、できる人はいっぱいいるけどさ、そんな、うーん、だからそれ多分1万5000円ぐらいで売ってるからこいつ、あ、1本1本1本とか、これあ、ごとこれごとあ、ごとボーンって取れるんだ、まずここの溝と、うん、
そこは確認した方がいいよ。あとここの段差、あそこにも段差できるんだ。そうそう、だからシェルのな、内側にな、シェルの内側に、ここにはまる部分ね、ここ、うんうん、あこれ、そうそう、ここの段差、うんうんうん、ここ触って段差がなければ、ボコボコしてなければ全然してません、うん、はい、17年間乗ったけどボコボコしてません。あ、シェル交換してないかな、うん、まあそんな感じですね。だからこれ、うん、まあこれちょっと綺麗にしていくような動画ですね。はい、まあとりあえずじゃあ綺麗にするからね、うん、もうここはカットだ、カットだ。ケーキチャンネル、ちょっと餃子さんちょっと光当ててみて、はい、かなり磨いたけど見て、おお、わかる、うん、かなり綺麗になったの。さっき超汚かったけど、うん、そう、テッカテカな、まあさっきも最初からそうやって見せるよって話かもね。そうだよ。で、中はこれぐらい綺麗にしてあげてください。もうこれ綺麗か汚いかって言ったらもう本当に個人の判断、人それぞれだからね、わ、うん、かんないから、これぐらい綺麗にしてあげないとダメ。これ見てもいや汚いじゃんって言う人いるかもしれない。いや、これ以上は無理だよ、これが一番綺麗で、あと何やんなきゃいけないかっていうと、はい、今度こっちね、うん、フリクションプレートと、はい、なんだっけ、スチールプレート、スチール、フリクションプレートは、うん、とりあえずこうやって綺麗に拭いてやって全部、うん、これもこう、そしたら最後にこの、うん、モリブデンコート塗ってあげて、うん、乾かしてもう一回磨いたりはいいよ、はいはい、クリクションプレートはね、うん、でスチールプレートに関しては、うん、あの一緒、中と一緒で、うん、レキクリーナーで綺麗にしてる感じ、はいはい、普通に、うん、これをね、うん、結構それも汚いね、めちゃくちゃ汚かった、汚いキャッテンじゃん、絶対そう、キキチャンネル、それで浜田さんどういう感じ、違う違う違う、こっちこっちこっち、そんな似てるこれと似てる、似てた、まあいいや、とりあえずそれで中も綺麗にして、うん、はい、あとはこのスチールプレートも綺麗に磨きました、はい、スチールプレートに関しては中は綺麗だったけど、うん、外側だけ汚かったね、本当だね、多分この辺から入ってくるものとか影響する埃とかがあるのかね、そうだから中側と、うん、中側と外側は汚れるイメージ、中はすごい綺麗だったけど、はい、これ今新しいやつ、ね、新しいやつだよね、これ古いやつ、うん、こう見てもらう、あれ古いやつの方が熱くね、熱い、これ大丈夫なの、でも見てこいつはあからさまに新しい方が太いね、うん、ね、うん、まあだからこれ変えてあげればいいね、こいつだけ、こいつはね、多分これがバイク人生終わるまで多分こいつら生き残るんじゃない、下手したら、うん、ね、うん、いつまで乗れるか知らないけど、キックできなくなった時は終わりかな、うん、まあでもずっと家に飾って手放さないけどね、セル付きにしたらこれ、うん、いいかもねということで、はい、綺麗にしたんで、はい、それはあった通りに今度はもう戻していくだけ、うん、今度はね、今度はスチールプレートはちゃんとこの溝にね合わせて入れてやるわけね、で最後に、うん、さっきの蓋をつけて戻してやるってだけ、はい、この蓋もちょっと汚いからね、こういう時にやっぱ拭いてあげた方がいいかも、あれ気づいた、うん、それを綺麗にしなくていいのかなって思ったでしょ、思った、うん、でこっちは綺麗にしとこうせめて全然違う、これはそうだな、この蓋、そこは多分綺麗にしておいた方がいいんだろうな、最低限、最低限だな、こんなに、はいはいはい、めっちゃ綺麗になった、うん、化粧できるんじゃないね、でここは決まってるから穴ここに打ってあるからね、はいはいはい、さっきのね決まってるっていうか穴は2つしかないから、うん、ほら変なとこでしちゃった、これ失敗になる、ほらまた失敗しちゃった、そう、どうだろうな、違うんだな、あ違うんだな、違うんだ、これに関しては、はい、バイクが遠くか遠いとこじゃないから、ない、頭の問題、そう IQ だこれに関しては、うん、あれこれ最初からついてたやつ、これそうだよ、来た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 、はい、ちゃんと入りましたね、入りました、ちゃんとこうやってね、ちゃんと寝てますね、はい、そしたら次何やるかっていうと、うん、こいつを、うん、ちゃんと方向ね、このネジね、へこんでる方を、そ内側にね、内側に持っていって、うん、あと入れてあげるだけ、これやってる人はどのぐらいのペースでやるんだろうね、1年に1回だってさ、前行田さんさ1000キロ点検とかって言ってさ、ああ見てくれたね、超中綺麗だったじゃん、うん、もう1000キロぐらいじゃやる必要ねえな、 100% いや 100% なんで1年に1回でいいんじゃない、いやいや、まあ乗るあれにもよるんだよね、うん、でもやっといて損はないから、これに関しては確かに調整とかね、うん、マジで、うん、
で今これ今締めてるんだけど、どんだけ締めればいいのと思うでしょ、うん、確かここが1インチって言ってたかな、1インチ、ここの幅が 2センチか 2.5 センチぐらいになるようにするんだって、うん、ここの幅がね、ここ ここのねネジね、うんうん、ここの 3つどこまで締めればいいのって思っちゃう人いるでしょ、うん、それでもね、うん、だいたいバラすときにここは何センチか測っておいた方がいい、最初に。おっと、ある車両によって違うから、そう、あの元通りのクラッチの重さにしたい人は、うん、ここ結構クラッチ変わってくるから、あそこでね、押しすぎちゃうとさ、うん、クラッチ踏んだ時に、うん、バネの遊びがないから、うん、きついんだよすごい、うん、だから俺はここは緩ければ緩いほど好き、ここはね、ここは、うん、だからそれ個人の自由だから、うん、だからまず最初にもう自分のさ、なんていうの、車両って慣れちゃってるから、うん、なんか違和感あるなってなっちゃうから、うん、まず最初にやっぱバラして外した時にね、この蓋、うんうんうん、ここの幅を測ってから外した方がいい。でまあ一番大事なのは、うん、ちゃんとこうやって回して水平になってるかね、うん、あ、ここ各山がな、そうそう、うん、ここが2センチ、ここが1センチとかだったら、うん、ちゃんと回んないじゃん、クラッチ、うん、ちゃんと水平に回るようにここは測ってあげた方がいい、全部、ね、まあそんなどうでもいいんだけどね。おい、ケケチャンネル、じゃあこれでスライチにしたから、はい、これで今度そこを外していくぞと。そうです、うい、はい、はい、これどういうことになったかっていうと、この3点止めのところで今止まってるんじゃね、うん、ちゃんとな、ここでね、うん、バネが止められてるんだ、止められてるってこと、うん、でちゃんと、うん、さっきのボコがしっかり入ってるか、うん、しっかり入った場所で止まってるか、角にしっかり入ったところ、うん、カチンっていう ね、うん、でも俺これ貼りすぎだから、うん、それ、はい、ここの部分3センチ、うん、3センチ、はい、1個回してあげて、はい、3センチ、はい、いやもうちょっと入れた方が良かったかな、いいんだから、はい、ここ3センチ、はい、ここ3センチ、うん、はい、最後3センチ、じゃあ均等に出てるね、うん、って感じ、うん、まあ、こんな程度でいいんだ。次にちょっと一番難しいかもしれない、ここが調整ね、調整、これ今が何するかちょっとクラッチの調整、うん、ここ見てて、うん、これをそこ待って、ここのマイナスを、このマイナスって何なのかっていうと、どっち閉めんの、開けんの、閉めます、まず閉めると、閉め方向ね、閉めると見てて、ここ、うん、動くじゃん、おおおお、貼られてく、貼られてくでしょ、うん、そうことなん、うん、で思いっきり当てて、うん、当てた状態で閉めちゃうとまずい、当てた状態になっちゃうと、うん、なんだっけ、まずい、とりあえず、ね、やるなと、やるな、それをやるな、それをやるな、だから当てて、うん、ここを2分の1で戻す、2分の1だったっけな、そうそう、大体これはもう、いや今2分の1だな、これな、うん、そう、大体これぐらいの遊びがいいって、うん、あれには書いてあるよ、本には、本には、うん、私は、うん、4分の1ぐらいかな、うん、これぐらいの遊び、私は4分の1の感情もわからない、うん、だって人の変化なんてわかんないよ、みんな笑ってんだから、心じゃ泣いてんだ、みんな、ケケチャンネル、次は、うん、このナットをこうやって入れながら、はい、まあ今入れとかなくてもいいんじゃないの、いいか、うん、最初は回んないように見といて、うん、最初回んないように見ておいて、そう、回していって、そうで、硬くなってくると内側のボルトも一緒に回っちゃうから、ただここで初めてマイナスで押さえとくと、押さえとく、でここを押さえながら軽く、サイド軽くっつか、ギュッといいんじゃないですか、はい、これで完成です、はい、まあ、どうやってみて、簡単、簡単でしょ、うん、もうこれ動画見ながらやってもらえばできるレベルよ、うんうん、女の人だってできる、これぐらい、うん、できるね、うん、で今日は雪だから、うん、走れないんだけど、走れないけど、ちょっとまたじゃあ次さ、道の駅でもどっか行ってチェックしてみるわ、そう、最終チェックね、最終チェックしてみるわ、ワッシャーとブレーキクリーナーと、うん、行ってきますのキスだ、行ってきますのキスみたいなもんだ、全体の話ね、あとモデブリンコン、モデブリンコン、これ待ち欲しいんで、これとこれ、これとこれ、うん、あとブレーキクリーナーでも行ってきますっていう感じで参考になればいいと思います、はい、じゃあ今日はこの辺で、この辺で、はい、お疲れ様でした、お疲れ様でした。